その州は COVID フリーとみなすことができると言っているということです。タイ国政府観光庁の知事は、特別観光ビザのプログラムは、こんにちは、人生に楽しい旅を、すみやきです。今回は現在もタイに観光で入れるのか、そういったことについてお話しさせていただきます。タイは先月12月にビザの免除での観光入国、そちらが許可されるようになって、特別観光ビザでの入国、観光ビザでの入国、ビザ免除での入国、そちらが認められるようになりました。しかしコロナのクラスターが発生してしまい、コロナが蔓延を始め大変な状況になってきています。ただ昨年の12月にビザ免除でタイに入れるというようなそういった発表があったので、チケットの手配などもした方もいらっしゃると思います。それでは実際に現在タイは観光で入れる状況なのかどうか、そちらについて見ていこうと思います。今回のポイントは現在のタイのコロナの状況、そしてもう一つはタイ観光庁が発表した今観光で外国人はタイに入れるのかどうか、そちらについてお話をさせていただきます。今回の動画を見ていただくことによって現在のタイのコロナの状況、また観光でタイに入国できるのかどうか、そしてビザの免除でタイに滞在できる期間は何日なのか、30日なのか45日なのか、こちらについても分かりますので、そういった話をさせていただきます。ぜひ最後までご覧ください。このチャンネルでは海外の面白い話、入国情報、おすすめスポット、そして最新情報いろいろとお伝えしています。これからもお役に立つような情報いろいろお伝えしていこうと思いますので、ぜひチャンネル登録してみてください。それではまずはじめにタイの現在のコロナの状況を見ていきたいと思います。こちら10月の9日、タイインクワイアリーからの記事になります。タイは10月の8日、212人の新規感染者を発見したと発表した。パンデミックの開始以来、コロナの感染者数は合計で1万53人になりました。そのうち5546人が感染から回復しています。現在28の州が部分的な封鎖をされていて、特別に管理しなければいけない地域として5つの州が挙げられています。その5つの州はサムットサコーン、ラヨーン、チョンブリー、チャンタブリー、トラット、この5つの州が今最も厳しくコロナのための予防措置の下に置かれている地域になります。これらの州の間を移動することは引き続き現在のところ可能なんですが、チェックポイントが設置されたりしていて、人々がこれらの28の州に出入りするのを思いとどまらせているような状況です。旅行者は州を移動するときに旅行情報の詳細を提出し、これらのチェックポイントで体温をチェックするように求められるということです。現在タイではコロナを封じ込めるために様々な州で移動がしづらくなっている、そういった状況のようです。また部分的に封鎖されているところ、たくさんのお店が営業できなくなっている、そういったところも出てきているような状態になります。それでは同じくタイインクワイアリーから10月10日の記事になります。タイは10月の9日、245人の新規感染者を発表した。1日前は212人でした。そして10月の9日245人ということになります。この新規感染者の数値がこれから上がっていくのか、それともだんだん減っていくのか、そういったところがとても大切になると思います。それではそのコロナの新規感染者が今どのような形でタイの国内で広まっているのか、そちらを見ていこうと思います。新規感染者のうち一般人口で見つかったのは最も多いのはサムットサコン、こちらが50名、チョンブリが39名、サムットプラカンが19名、バンコクが16名、ラヨーンが15名、ロッブリーが8名、パトゥムターニーが7名、チャンタブリーが6名、チェンマイが5名というような感じになっています。12月18日にサムットサコンで始まったコロナの第2波は現在58の州に広がっています。結構たくさんのところに広がっているようなイメージですね。ただ現在50件以上の新規感染者を発見したのは9つの州ということです。そして19の州は19日間新しい新規感染者が報告されていません。タイ政府は28日間新規感染者が報告されない場合は、その州は COVID フリーとみなすことができると言っているということです。COVID フリーということは多分なんですが、コロナに対して恐れがない州というような、そういったことでみなすということになるんじゃないかと思います。それではここまでタイが今コロナがどのような状況か見てきました。次は現在外国人は観光でタイに入国できるかどうかということについてお話しします。こちらカオソットから1月8日の記事になります。タイ国政府観光庁は外国人観光客は必要な書類が全て揃っている限り依然としてウェルカムだということを語ったということです。タイ国政府観光庁の知事は特別観光ビザのプログラムはまだ有効であり、少なくとも当面は追加の制限を受けないというように話しているということです。
この特別観光ビザに関しては、どの国からの外国人も最大270日間タイを訪問することができます。ただ、到着時に14日間の隔離を行う必要があり、そして宿泊費や医療保険などの全ての費用を支払うことに同意する必要があるということです。これまでもこのチャンネルでお伝えしてきましたが、タイに観光で入国する場合は14日間の隔離が入国の際に必要になりますので、その14日間の隔離をするためのホテルの手配、そしてコロナ保険の申請などが必要になってきます。そのホテルの手配やコロナ保険、安いところを探したりとか、探しやすいサイトに関してはこちらの動画で紹介していますので、参考にしていただければと思います。また、タイ政府観光庁は旅行者は45日間の観光でのビザ免除プログラムや最大9日間滞在できる観光ビザなどの他のビザでも国内に来ることができるということを語っているということです。ということですので、タイ政府の現在の方針としては、海外から観光で来る人たち、それに関しては12月に発表したままということで、観光でタイに入国することはできるようです。そして当面は制限をかける予定はないというふうに語っているということです。そしてこのビザ免除に関してなんですが、日本にあるタイの大使館では30日間と言われていたり45日間と言われていたり、実際それではビザ免除でタイに行けるのは30日なのか45日なのかということで、このチャンネルでも取り上げさせていただいたんですが、実際にビザ免除でタイに入国申請書を提出した方からコメントをいただきまして、45日間で大丈夫だったということです。参考にしていただければと思います。いかがでしたでしょうか。タイは現在コロナが広まっているような状況ではありますが、依然として特別観光ビザ、ビザ免除での観光での入国はできるような状況であるようです。ただコロナのことがあるので細心の注意をしなければいけないということと、日本よりもタイの方が安全な気もしますが、あとはタイに入っても州をまたいで移動する場合には少し苦労するかもしれない、最悪移動できなくなる可能性もあるかもしれないので、そこのところはお気をつけいただければと思います。あとはタイ政府はコロナを封じ込めるために厳しい対策を発表していっていますので、その対策が功を奏してだんだんコロナの新規感染者数が減ってくれば、コロナが沈静化していればいいなと思います。またタイの情報とか渡航情報とか、そういったことに関しても新しい情報などありましたら、ぜひコメント欄などで教えていただければありがたいです。皆様もコロナに気をつけて免疫を保って健康な良い日々をお過ごしください。いつもいいねとコメントをいただいてありがとうございます。これからも YouTube 頑張って投稿していきますので、よければぜひチャンネル登録よろしくお願いします。動画ご視聴ありがとうございました。